要注目のラノベが多すぎる。どうも、ゆきともです。今回は8月発売の注目ライトノベル紹介ということで、8月下旬に発売となる新刊ラノベの中から、個人的に気になっている作品をピックアップして紹介しちゃいます。今回は8月ラストの新刊紹介ですが、要注目ラノベが大量発売でかなり熱いラインナップになっています。今後に期待できる関数少なめなシリーズも多いので、この動画で最新情報をがっつりゲットしていってください。それではやっていきましょう。まずは8月25日発売の MF 文庫 J から見ていきます。最初に紹介するのはこちら、シャーロックアカデミーの第2巻です。1巻発売が今年の6月ですので、かなり早いペースで新刊が出ます。探偵がテーマの頭脳バトルものっていうことで、1巻発売前から結構話題になっていましたよね。探偵を養成する学園を舞台に、犯罪王の孫と探偵王の娘が出会って始まる推理バトルが魅力的な本作。まあ、探偵がメインテーマとはなっているんですけど、シリアスなストーリーっていう感じではなく、探偵同士がロジックをぶつけ合って真実を見つけ出すテンション高めな作品にはなっていましたね。まあ、個性的な探偵たちが多数登場して、バチバチの推理を繰り広げていきますので、雰囲気としてはね、ゲームですけど、弾丸論破とかに近い雰囲気でした。まあ、1巻に関しては、プロローグ的な要素が多かったので、観光ペースの速さ的にも、まあ、2巻からが本番なのかなっていう気はしています。まあ、舞台が探偵学園ですので、正直ね、事件を起こしづらくないかなと思っていたんですが、最新巻では、クローズドサークルとなった、絶海の孤島を舞台に物語が展開するようです。まあ、ミステリーの大鉄板って感じですかね。まあ、殺人事件もがっつり起きていくわけで、果たしてね、どんな推理が展開するのか、新機軸の探偵ミステリーが読みたい方は、本作要チェックです。続いてはこちら、午後4時透明時々声優第2巻。こちらは三崎鷺宮先生が手掛ける声優エンタメ青春ラノベですね。こちらも1巻は今年の6月発売ですので、ハイペースで新刊が出てきました。ストーリーとしては、人気女性声優に見た目も声もそっくりな主人公が偽物として入れ替わって声優業界に足を踏み入れるっていう、なかなかねぶっ飛んだ設定になっています。入れ替わり設定はね、ちょっと無理があるかなっていう部分はね正直あったんですが、まあ、素人同然だった主人公が声優として成長していく展開はしっかり厚く描かれていますので、声優エンタメが好きな人ならしっかり楽しめるんじゃないかなと思います。これまでの三崎鷺宮先生のしっとりとしたストーリーというよりかは、エンタメ要素をより強調した青春ラノベに仕上がっています。最新刊では主人公が順調に声優としてステップアップしていく中で、替え玉としての活動をやめるかどうかという問題が発生するようで、2巻にしていきなりターニングポイント的な展開となるようです。個人的にはね、替え玉設定なしでも全然いける作品だとは思うので、まあ無理に続けなくてもいいんじゃないかなって思ってるんですが、どうなりますかね。それと新キャラの声優も登場して、より業界ものとしての面白さも増していくようですので、そこら辺も注目ですね。まあ、声優エンタメラノベはやっぱりキャラが増えてからが本番だと思いますので、2巻からさらに面白くなるのを期待したいです。続いてはこちら、死亡遊戯で飯を食う第4巻。昨年の新人賞を受賞してスタートしたデスゲーム系シリーズ最新巻。観光ペースが安定しているので、あっという間に4巻目まで来ましたね。人気的にもかなり高くなっている印象です。このシリーズの主人公は、デスゲームに自らの意志で挑戦し、そこで得た金で生きている少女で、結構尖った設定なんですよね。人間的にかなり破綻している主人公が、デスゲームのスリルにハマっていく異常なストーリーが楽しめます。まあ、基本的に1巻あたり2、3個のデスゲームが焼かれますので、理不尽すぎるデスゲームをがっつり楽しむことができます。かなりエグい死に方をするキャラも出てくるんですけど、グロ描写はね、結構抑えめになっていますので、まあ、デスゲームのひりつく部分と人間のドス黒い本性を楽しめる作りになっています。最新巻で描かれるのは、ハロウィンを舞台にしたデスゲームということで、果たしてどんな理不尽なゲームが焼かれるんでしょうか。死亡遊戯で飯を食う主人公が、どんな結末へ行き着くのか、未読の方は本シリーズ手に取ってみてはいかがでしょうか。続いてはこちら、義妹生活の第9巻です。大人気作家三河ゴースト先生が描く家庭内ラブコメの最新巻。関数は大台の2桁が見えてきました。まあ、三河ゴースト先生自身が運営している YouTube チャンネルから始まった異色のシリーズですが、もうしっかりね人気を獲得していて、 MF 文庫 J の中核作品と言ってしまってもいいかもしれませんね。そんな本作ですが、すでにテレビアニメ化も決定していて、これからさらに注目度も上がっていくと思います。まあ、放送時期はまだ決定していませんけど、できれば来年の早めに来てほしいですよね。義妹生活は家庭内ラブコメ作品ですけど、しっとりとした青春ストーリーの比率が高めですので、意外とね、他のラノベにはない読み口なんですよね。
まあ、最初はフラット気味に始めて、徐々に甘々度が増していくスロースターター的な作品で、そのあたりがヒットの理由なんじゃないかなと個人的には分析しています。まあ、ここ数巻でね、二人の関係性もぐっと深まり、恋愛部分にも程よい甘さが加わっています。家庭内ラブコメの美味しいところを今ならね、がっつり味わえるって感じですね。ただ最新巻では新キャラの後輩ヒロインも登場し、また一波乱ありそうな雰囲気ですので、ここからさらにね、物語がどう展開するのか注目です。まあ、新キャラをどう生かすかで、長期ラブコメの面白さはガラッと変わりますからね。シリーズファンは最新巻も要チェックです。続いては新シリーズの注目作を見ていきましょう。まずはこちら、夏凪渚はまだ女子高生でいたい第1巻、探偵はもう死んでいるオーディナリーケース。この新シリーズ注目している人は結構多いんじゃないでしょうか。テレビアニメ第2期も決定している丹毛氏の初スピンオフっていうことで、本編のヒロインにして重要キャラでもある夏凪を主人公にしたストーリーが展開するようです。このスピンオフの作者は250先生ではなく、月見秋水先生となっていて、イラスト担当も羽琴先生が担当となっています。羽琴先生が描くシエスタや夏凪も可愛くていいですよね。ストーリーとしては、普通の女子高生として生きている夏凪が、高校生活を謳歌しながら、学校で起きる事件を調べていく、ほんのりミステリチックな青春ストーリーとなるようです。まあ、夏凪がどういう過去を持ったキャラなのかを知っていると、なかなか感慨深いものがありますよね。まあ、丹毛氏本編がかなりスケール感が広がっているだけに、キャラを深掘りするスピンオフは結構いい感じにはまるかもしれません。丹毛氏はね、個性的なキャラが多いですし、調子が良ければ他のキャラにもスポットが当たるなんていうことはあるかもしれません。まあ、丹毛氏ファンはね、要注目なスピンオフですので、見逃さないようにしていきましょう。続いてはこちら、ブラックガンズマフィアガール第1巻。これめちゃめちゃいいタイトルですね。特に後半のマフィアガールのところが興味を惹かれます。タイトル的にはマフィアを題材にした裏社会ものなのかなと思いきや、本作の舞台は極限のリアリティを実現した仮想世界となっているようです。仮想世界に生まれた闇社会では次世代のマフィアが生まれていて、ヒロインはそのマフィアの一員みたいですね。まあ、仮想世界にダイブした普通の高校生である主人公は、まあ、マフィアに関係者として誤解されてしまい、様々な事件に巻き込まれていくようです。あらすじには、通称ロストと呼ばれる仮想兵器なんかも登場するようで、仮想世界を舞台にしたバトルシーンなんかにも期待ができそうです。近未来 SF 的な作品は大好物ですので、個人的にはね、今作購入してみようかなと思っています。以上、MF 文庫 J の注目シリーズをピックアップしました。まあ、MF 文庫 J はその他にも、新シリーズのアルカリ劣等生、コンパス、戦闘設備、解析システム、スピンオフも発売となります。こちらはゲームのスピンオフですね。こちらね、気になった方はチェックしてみてください。続いては8月25日発売のオーバーラップ文庫をピックアップしていきましょう。まずはこちら、低層逆転世界の童貞辺境量子騎士第3巻。このシリーズはね、局所的に話題になっている異世界ファンタジーですね。タイトルがね、かなり色物的な雰囲気ですが、その実、しっかりとした戦記ファンタジーとなっていて、意外と読み応えもあるんですよ。ストーリーとしては、男女の比率が10対1となって、女性優位になった異世界に、現代日本出身の主人公が転生して始まります。タイトルからイメージするエロい展開はほどほどに、世界観がゴリゴリの封建社会ですので、意外にもね、武骨なファンタジーが楽しめます。イラストはね、女性の胸がとんでもないことになっていて、結構色物感感じるかもしれないんですけど、一回読んでみるとその面白さにはまると思います。最新巻ではね、現実世界のモンゴル帝国に似ている遊牧騎馬民族国家が登場し、戦記ファンタジーとしての奥深さもかなり増していきそうです。辺境領主として活躍していく成り上がりファンタジーとしても期待できますので、未読の方はね、ぜひ本シリーズチェックしてみてください。続いては単行本になるんですけど、オーバーラップノベルス F から刊行しているループ7回目の悪役令嬢は、元敵国で自由気ままな花嫁生活を満喫する第5巻を紹介します。このシリーズ、次に来るライトノベル大賞も受賞したことがあったりと、タイムリープ系の純愛ファンタジーとしてかなり注目の作品です。テレビアニメ化も決定していて、つい先日ティザー PV も公開されて話題となっています。ジャンル的にはね、まあ、少女ラノベではあるんですが、男性読者でも全然楽しめると思いますので、アニメ化効果でね、今後さらに話題になっていきそうです。ストーリーとしては、ループを繰り返して、いろいろな人生を歩んだ経験を持つヒロインが、まあ、自分が死ぬ原因を作った男性に結婚を申し込まれるという感じになっていきます。俺様系クールイケメンと、面白い女の組み合わせって感じで、少女漫画的な王道を行く設定となっています。
まあ、ヒロインがね、ループで得た経験のおかげで、メンタル的にも能力的にもハイスペックですので、物語全体に安定感があるんですよね。まあ、7回目のループで、ヒロインが自分の死をどう回避していくのかっていうところもね、ポイントですので、まあ、ストーリー的な面白さもしっかりあります。あとは当然ね、甘々要素もありますので、そういったラブロマンスが好きな人も要注目です。アニメ化でね、ここからさらに話題になっていくと思いますので、まずは1巻から読んでみてはいかがでしょうか。コミカライズの出来もね、非常にいいので、そちらから手を出してみるっていうのもいいんじゃないかなと思います。以上、オーバーラップ系の、注目作品をピックアップしました。まあ、オーバーラップ文庫はその他にも、黒飛びの聖者第6巻、凡人探索者の楽しい現代ダンジョンライフ第2巻、反逆者として王国で処刑された隠れ最強騎士第2巻など、ファンタジー系のシリーズ続巻タイトルや、10年ぶりに再会したクソガキは青春美少女 JK に成長していた第3巻、ネットの推しとリアルの推しが隣に引っ越してきた第2巻など、ラブコメ系のシリーズタイトルもたくさん発売します。シリーズファンはね、こちらも買い逃さないように注意してください。続いては8月25日発売のダッシュ X 文庫です。今回紹介するのはこちら。世話焼ききなこのバツバツ管理。いや、バツバツの部分に何が入るんでしょうか。まあ、どう考えてもあれが入るとしか思えないのは、まあ、自分の脳みそが終わっているからなんですかね。ということで結構ね、エロコメ系な新シリーズが来ました。こちらは YouTube チャンネルの漫画エンジェル猫岡原作の作品となっています。ストーリーとしては、取引先の合コンに参加した主人公が、終電を逃したヒロインを自宅に泊めることになるというところから始まります。なんと彼女はね、汚れを見れば歓喜し、埃を見れば興奮する、生粋の掃除マニアだったっていうね、斜め上の設定になってるんですよね。まあ、どういうこっちゃって感じです。まあ、不健康な生活をしている主人公を構いたいヒロインが、掃除はもちろん、マッサージや料理までしてくれるようで、甘やかし系なラブコメになるんですかね。それにしてもタイトルのバツバツの部分に、本当はね、何が入るんでしょうか。まあ、生活管理とかなんですかね。と思いきやね、口イラストには結構大胆なイラストがあったりと、エロ的な方向もね、しっかり完備しているようです。まあ、この手のジャンルでは大鉄板のお涼先生のイラストも可愛いです。まあ、社会人系のエロコメが読みたい人は、本作チェックしてもいいんじゃないかなと思います。以上、ダッシュ X 文庫の注目シリーズを紹介しました。ダッシュ X 文庫はその他にも、劣等感の転生魔術師第7巻、ログアウトしたのは VRMMO じゃなく、本当の異世界でした第4巻など、ファンタジー系のシリーズも発売となります。シリーズファンはね、こちらも見逃さないようにしてください。続いては8月30日発売の GA 文庫から、アルゴノート交渉、英雄運命、男女に出会う求めるのは間違ってるだろうか、英雄譚を紹介します。今月発売の GA 文庫の中で、例外的に下旬発売となっている本シリーズ、12ヶ月連続刊行となっている、断末の外伝作品ですね。アルゴノートはね、2ヶ月連続刊行で、今回は上下巻の下巻となります。まあ、断末本編でも伝説的に語られている英雄譚であるアルゴノートの物語が描かれるっていうことで、まあ、本編主人公のベル君の原点とも言える始まりの物語となっていきます。まあ、神様たちが現世に降りてくる前の古代を描いている作品ですので、まあ、普段の断末とはまた違ったところが楽しめますね。まあ、後に英雄と呼ばれることになる一人の道化、アルゴノートが悲劇を喜劇に塗り替えるストーリーとなっていきます。アルゴノートっていう男がね、格好悪いけどかっこいい、非常に魅力的な主人公なんですよね。本編キャラにもつながる要素があったりと、シリーズファンならがっつり楽しめる外伝となっています。まあ、ちなみに今回の下巻は豪華特装版も同時発売ですね。こんな感じの外装になっていて、なんとお値段は税込み6000円弱。値段はね、結構高いんですけど、上下巻を一冊にまとめたハードカバー仕様となっていますし、ミニアクリルスタンドもついてくる豪華仕様となっています。シリーズファンはね、ゲットしておきたい特装版ですので、買い逃さないように注意していきましょう。それと断末といえばね、12ヶ月連続刊行最後となる断末本編の最新刊が来月発売です。しかもね、発売予定は通常通り9月中旬となっていますので、こちらがね、どうなるのかも非常に楽しみです。以上、GA 文庫の注目作品を紹介しました。そして最後に単行本の注目作を紹介します。紹介するのは、MF ブックスから8月25日発売となる、アラフォー賢者の異世界生活日記ゼロ、ソード&ソーサリスワールド第1巻です。この新作は MF ブックスの中でも人気の高いアラフォー賢者の異世界生活日記の前日譚となるスピンオフシリーズとなっています。アラフォー賢者はね、ゲームの能力を持ったまま異世界転生するファンタジーものですが、今回は転生前にプレイしていたゲームのお話となっています。
まあ、リストラにあって毎日畑の世話をしているおっさん主人公が VRMMO ゲームをプレイする日常ストーリーとなるということで、本編とはまた違った切り口の物語となりそうですね。ゲーム世界転生ものがスピンオフで普通の VRMM ものになるっていうのは結構珍しいですよね。一癖も二癖もあるプレイヤーたちのはちゃめちゃなゲームライフが描かれるようですので、 VRMMO 系作品が好きな方も本シリーズ要チェックかもしれません。まあ、アラフォー賢者に関してはね、8月27日の MF ブックスのイベントでそろそろアニメ化発表ありそうなんですが、どうなりますかね。むしろここを逃すとアニメ化厳しいかなっていう気もするので、ぜひ来てほしいところです。以上、単行本の注目作品を紹介しました。はい、ということで今回は8月下旬発売の注目ラノベをピックアップしていきました。今回は大人気シリーズのスピンオフが多かったりと、意外なシリーズ展開が多くて面白かったですね。まあ、皆さん的に気になったラノベはあったでしょうか？ぜひね、皆さんが購入するラノベをコメント欄で教えてください。以上、本動画はここまで。また来週も新刊紹介していきますので、チャンネル応援の意味を込めて高評価ボタンをポチッとするか、もう一本別の動画を見てもらえると嬉しいです。それではまた次の動画で会いましょう。またね。